日本北海道札幌市北区、バラトバラトは、北海道札幌市北区にある地名、札幌市の北端に位置する。ハッサム川、創生川、伏せ子川が、バラト川へと流れ込む合流地点であり、創生川を境にして、西バラトと東バラトに分かれている。松前藩の時代に親しの路と呼ばれた場所が、現在のバラトであったと思われる。バラトは、広い。 沼を意味するアイヌ語のパラトに由来し、かつてハッサム川が石狩川に流れ込む下流部に点在した大小の沼のうち川口近くにあった広い沼を指してこの名がついた。札幌市の発展とともに大規模な河川改修が行われる以前は、この地はバラトふと市と呼ばれ、水上交通の要衝として栄えていた。しかし、 1931年に石狩川の蛇行部が、バラと川として切り離されたため、バラとの加工としての役割は終わった。札幌市。人工統計。札幌市。2017年3月20日閲覧。総務省。総合通信基盤局電気通信事業部電気。通信技術システム化番号企画室。市外局番の一覧。総務省。 P1、2016年5月4日閲覧。ABCD、第2章札幌の町名帰宅、札幌地名校、アイヌご地名リストの部とから開き P101 から110、アイヌご地名リスト、北海道環境生活部アイヌ政策推進室、2018年10月14日閲覧。ありがとうございます。